いやちゃよ、ラジオです。ということで今日もやっていくんですけど、今日はね、バランス調整ですね。で、バランス調整の、情報が出たので、それでね、キールさんっていう方がね、日本語訳をね毎回出してくれるので、その人をね、訳を見ながらちょっとねいろいろ考えていこうかなと思います。はい。でまずエリゴレ、エリゴレですね。HP10% 減少、すべての形状でということで、携帯でということで、まあ最初のね大きいやつの2段階目と、あと最後ね、あの一番強いね、あのプッチョね、あれが全部 10% 減少ということで、誰でも使えるカードではなくなったかなと。足すだけチンパンカードではなくなったかなという印象がありますね。まあ、ただ全然ね、全然強いと思いますね。まだ。俺的にはですけどね。全然強いと思います、まだ。っていうのも、やっぱりね、やっぱ最後の携帯の火力がめちゃくちゃ高いんですよ。だからあれに対して結局ニコス呪文ウッドガザップをね裂かなきゃいけないっていうのはね変わらないと思うんで、マジあのロイホグぐらいの感覚なんですよね。本当に4体いて火力がめちゃくちゃ高いっていう感じで、なんでねまだ全然強いんじゃないかなっていう個人的には思ってます。ただその後ろにつくね、あのネクロ、これですね、ネクロ見てください。後ろにつくネクロが鬼ほど多分もう使い物にならないぐらい弱体化されてます、これは。なのでもう多分使い物にならないから、その後ろにつけるネクロがいなくなるってなると、まあベビドラもちょっと弱くなるし、そうですね、ロリババも弱くなる、あロリババじゃない、ベビドラも弱くなる、ネクロも弱くなるから、後ろにつくカードがねちょっと弱くなるので、まあどうなんだろうねっていう。でもトリトンでその逆サイに持ってかれるってことがなくなると思うんで、多分射程が1減るってことは、多分逆サイに持っていけるカードがなくなると思うんで、トリトンは。うん、なんでジャイとかゴレとかね、そこら辺のは全部エリゴレもね逆サイに持っていけずに、まあ、キング起動はできる、ただなので、まあそこはあるんですけど、まあ、ただトリトンもね減ると思うんでね、エリゴレのアンチカードである、ね、トリトンも減ると思うんで、まあ、そこら辺ですね。で次ウォールブレイカーですね。爆発エリアが2から 1.5 になる、であとダメージ 19% 減少、まあこれもまあそこそこですね。で2体の間隔を少し調整、セパレートができなくなるってことですね。多分近くして、セパレートができなくなるっていう感じですね。なのでなんだろう、まあ片方のサイドにしか出せないんですけど、言ってもね2コスなんですよ。2コスなのに変わりないってことは、もう出し毒カードなんですね。出しときゃアド取られない、別に。そう、ヒットポイントが減ったわけでもないんで、 ISP とかだけで抑えられるわけでもなく、スケをね構えてて、もうねほんとアド取られるって言ったら、スケを構えててもう来た瞬間にスケを出した、でやったらまあ1アド取れる、それでも1アドですからね、取られるの言っても。なんでマジ出し毒カードなんで、本当にそう、大体ねなんならウォールブレイカーよりも高いコストのカード引き出せるんで、全然強いと思いますね、正直。ただバカみたいな火力はなくなるから、またこれもエリゴレと同じで全然強いけど誰でも使えるカードじゃなくなるんじゃないかなっていう、細かいのが使うのが得意な人が好んで使うようなカードになるんじゃないかなと思いますね。はい。で次トリトンですね。でまあさっきも言ったように多分逆サイ誘導ができなくなるで、なんですけど、ロイジェイとか端前でこれちょっと止まるじゃないですか。ああいう時に、そんなの端前ゴレとか端前ロイジェイとか、動き出す前に、トリトンを出すと逆サイに引っ張れたりするんですよね。そのどのユニットも、逆サイに引っ張れる位置があるんですけど、それもよりもね1個内側にしたら、動いてる時は引っ張れないけど動いてなかったら引っ張れるって、だから逆に言うと、なんだろう、まあ、先出しトリトン、もうはい今のタイミング絶対ロイジャー来ますねっつって、先にトリトン出しててロイジャーとかゴレが来れば、まあ、引っ張れるっていうね、そういう感じですね多分。なんでまあゴレはいけないかもしれないけど、ロイジャーできるんですよ今それが。なんで6マスになったらそこは多分届く位置なんでね、まあ、ロイジャーとかジャイに対して先出しトリトンをしとけば引っ張れる、多分ほぼ無理ですね、ほぼ無理なんで、まあ、キング起動専用かな。まあ、言っても強いかな。言っても引っ張った時の謎の遅延もあるし、ヒットポイントも変わってないし、まあ、攻撃が、範囲が1マス減るのと、攻撃の速度がね、0.1秒か増えるので、まあ攻撃がちょっと弱くなって、言ってもそんくらいですね。引っ張ってしまえばどうでもいいみたいなとこありますね。だから言ったら、ボーラーとかファルチャとかそこら辺のね、ユニット引っ張れるんで、まだ全然、3コースですからね。3コス、これが4コスだったら話は変わるんですけど、3コスですからね、言っても。あんまアド取られないんで、結局強いかなって、個人的には思ってますね。うん。なんで、はい。で、ネクロですね。ネクロ、これ完全に多分死にカードですね。もう無理。これね、無理。もう、多分無理。無理ですね。もう全てが弱い。
すべてが弱いから使う理由がないですね。もうこのカード。ってことで、じゃあねって感じですね。で、ファルチェ。で、ファルチェは、まあ、射程が 4.5 から5に伸びる。まあ、リワークって感じらしいですね。また。もうまたカードを、なんだろう、情報化法だけではなく、なんか、もうちょっといろいろ入れちゃうよ、みたいな感じですね。で、射程を5にし、攻撃半径が 20%、斧の半径ですね。うん。斧の半径が 20% 減少。だから、まあ、ちょっとガゴムレとかも、まあ、ワンチャン残るかな、ぐらい。まあ、言っても、そういう、なんだろう、範囲系カードには強いんで、ね。って感じで、まあ、ただ、その5、射程が5になるってことは、いや、お前それ届かないんかーいが消えるっていう感じですね。結構。トレンドで集めてマスケとかに、ジャイの城のマスケとかにね、いや、お前届かないんかいってのが、まあ、減るよって感じですね。で、斧が飛んでる時間が、10から、あ、違う、10じゃない。飛びすぎな。1秒からね、1.2 秒になる。まあ、だから、斧を投げてから、帰ってくるのがちょっと遅くなるよって。今までは投げて、こうやって1秒で帰ってきてたけど、それは 1.2 秒になるよって感じですね。まあ、これに関しては、そんなかなっていう。まあ、ただ、その、帰ってくるのが 1.2 秒し遅れるってことは、次の攻撃が 1.2 秒遅れるってことなんで、言ったら、その、まあ、2発目からの攻撃を、あ、違う、0.2 秒か。0.2 秒、まあ、下方したって感じなんですかね。まあ、そんな、どういう意図があってのかは分からないんですけど、これは。まあ、2発目からがちょっと弱くなるよっていう感じではありますね。で、だんだん 1.2 秒だから、0.2 秒ですね。だんだん2発目3発目って遅れていくんで、まあそこら辺かな。うん、最初の衝撃はあんまり変わんないって感じですね。で、ロリババダメージが、8% アップで186から200になるんですけど、これね、あのネクロとかマスケとかはね、ミリ残りする時があるんですよ。多分それに関しては、多分そのロリババのダメージ当てて1発2発殴ったらミリ残るよみたいな、多分そういうのがあるんですけど、それが多分はっきり殺せるようになるのかなっていう、そこは際ぐらいですね。まあ、言ってもこの14ダメージで何が変わるのかなっていう感じではありますけど、まあ、ただそのプリンセスであったりアウトローガールであったり、フキアが全てヒットポイントが216なんですね。216なんで、そこら辺は殺せないんですよ。だから、うーん、単純に、まあ、何かの意図があるのかなって思うんですけど、まあだからそんな感じですね、本当に。って感じで、あとはね、これ、キールさんがまだ訳してないかな？うん、訳してないんだけど、ベビドラあります。ベビドラが、ヒットポイントが 4.5% 下がります。これに関しては、言ってもね、ベビドラに変わるカードはないので、言ったらロイジャイとかゴレには結構ベビドラ必須レベルだし、4.5% って多分ね、まあ、ちょっと、あ、これ一発入れないの？みたいなのはあるかもしれないけど、別に圧倒的弱えな、みたいなのはないと思うんでね。なんで、そうですね、あんま変わんないかなっていう。もしかしたら 4.5% 下がったら、そのライトニングで飛ぶようになるとかだったら話は変わりますけどね。計算してみるか。よいしょ。ベビドラどこだ、ベビドラどこだ、いた。はい、1064ですね。でライトニングのダメージが、あー、でも確かね、877とかじゃなかったっけ、こいつだよね。全然死なない。だから、そうですね。あんま変わらんすね。ベビドラに関しては。まだちょっと死にやすくなったよっていう、そういう感じですね。で、ネクロとかは、あ、ネクロじゃ関係ないか。あ、やばい。まあ、ワンチャンその、マスケがミリ残りするんですけど、まあ、598ですね。598。で、タルババが200ダメージになって、そっから、バーバリアンレベル。159。200ダメージから159。まあ、言ったら3発、結局3発殴んないといけないですね。まあだから、あんま変わんないかな。うん。ロリババダメージ与えてから3発殴んないと結局マスケは消えないんで、変わらないかなとは思うんですけどね。何のための、まあワンチャンその強いネクロのメタカードを増やすためだったのか、もしかしたら次そのエリゴレとかを加工して、クロスが蘇る前提での、そういう、クロスに対してのメタカードを増やしたのかなっていう感じなのかなって思うんですけどね。ってことでね、次のね、環境はまたこいつが来ると思います、個人的には。クロスがね、やっぱり、エリゴレも消えて、ロイジャイとかはね、多少はいるかもしれないですけど、まあ今はいないんですけどね、やっぱエリゴレとかジャイとかが今めちゃくちゃ多いんですよ。そう、単純に理由はネクロに合うからなんですね。ただネクロが減って、ダクネ単体でもね、そんな、ネクロがいてこそのダクネなんでね、今。ポイズンどっちかに探して、ダクネが刺さるよっていうね、そういうデッキなんで、今あるのはね。なんで全然、クロスは強いんじゃないかなと思うんでね、一戦クロスをやって終わりたいと思います。クロチャレイ。まあ今でもね、言ったらね、全然強いと思うんですけど、
個人的には結構好きなんでね。しかもあのねクロスね俺好きなんですよ。使われるのはマジねクソほど嫌いなんですけどまあそんなもんですね、そんなもん。やっぱりいつもね、いつもクロス使うときにね毎回言ってる気がするけど、基本そのペッカとかそういうなんだろう工場とかね、そういうの今ジャイとかなんですけど、橋を渡る系を使うんで、たまにね橋渡らないでガインをするとね面白いんですよね本当に。えいえい攻撃できねえだろうっつってそういう気分になるんでね、いや全然マッチングしない。いやだからクロスがね俺強くなるんじゃないかなと思うね。あとはまあロリババがどのくらい流行るかによって、今のウッドの枠がロリババになるんだったらもうちょっと枯渇も参ると思うし、今ウッドが多いんですね結構。なんで、最初はまあ SP からねちょっかい出していってスケセパ、はい、ネクラーですね。うん、はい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 、なるほどね。よいしょ、チョキ。まあこれアーチャーもねアイゴレもいるんでね、もしこれメガナイトとか来たら、はいはいはい、なるほどね。おっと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 、やべえアーチャーが固まってない。いてえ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 、痛すぎだろ。いったマジかよ、もう切れそう、やばいやばいやばい、これやばい。おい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 、やりすぎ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 、もうで、これいっちゃうか、これネクロがワンチャン来るぐらい多分。よいしょ、やだー、これはきつい、これは、まあ、痛え痛えよー。まあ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 でしょうこれは。いや待って、なんでなんで俺こんなボコされてんだ。ちょ待ってな、ちょ待ってな、今メガナイトがあるんで、とりあえずテスラを先置きしますね。はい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 、テスラを先置きして、テスラを先置きし、ファイブウォッチャーか。よいしょ。はい。で、どっちみちね、左にね、いつか打たなきゃいけないんで。オッケーオッケー。いやー、ウッド2発じゃ死なないかな。よいしょ。で、もう一回テスラ立てていきます。で、次にファイブを打っていこうかな。ダクネがないんでね。テスラも立ってるんで、ファイブを打っていき、ポイズンもないんでね。これ、端前目がないととか来たとしても。オッケーオッケー。オッケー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 、あ、いい、全然いい全然いい全然いい、これで多分、あーボールブレイカーか、オッケーオッケーオッケー、そこら辺が来ると思ったんだけどね。オッケーオッケー、全然いい全然いい、また下からねアーチャーしていき、テスラですね、よいしょ。これに対して多分何かしらがエレキですね。エレキが来たので、よいしょ。この上から潰す。いや、きつ！きついてー！ちょっと待って。よいしょ。これ鬼ほど本気で延命しないといけない。あー、俺のクロスがーくっそ、はい、なんでこのおまけの一戦で負けちゃうのって話なんですけど、まあ、このクロスもね、俺の好きなクロスもだんだんね、俺クロスがね、使うとねやっぱ楽しんでね、だんだん上手くなってるんですよねクロスが。なんで俺のクロスもね、ちょっとずつちょっとずつ進化して、次の環境ではねもうちょい強くなるかなって思うんですけど、まあクロス界がみんな言うのがね、タルババがきついって言うんで、みんな。なんでマスケとかが逆に増えて、マスケタルババとかが増えちゃうとどうなのかなって感じではあるんですけど、でも逆にね、そのなんだろう、
大型が減るんで、絶対に減るんで、その今のロイジャイもね、トリトン必須みたいなとこあるし、ロイジャイの中身にね、なんで、まあ、逆にファルチェロイジャイとかもあるけど、まあ、そのくらいなんで、デイリゴレもなくなり、ジャイも、ね、減ると思うんでね、まあ、クロス環境なんじゃないかなと思います。ということでね、ちょ最後負けちゃったんですけど、まあね、そういう感じだと思うんでね、まあ、次の環境楽しみにね、今シーズンも楽しみましょうという感じで、今日の動画は終わりたいと思います。またね、もしよければ高評価チャンネル登録の方もよろしくお願いします。ということで今日は終わります。バイバーイ。